京都競馬場第1レースは東海ステークス体制整いスタートしました。人気のオメガミネスまずまずのスタートを見せています。先行争いまず何が行くのでしょうか。中からオメガミネス出てまいります。それを追ってウィリアムバローズ2番手1、そして黒いレンコはマイフェイドレホン、セリアン量にして外バビット、外の方からブラックラーメンと道を差がなく、サンライユーズ内からペプキドナイル内を見るようにしてブライアンフェンス、内を差がなくスマッシングパーツ、黒いレンコはキリンキ、そのうちにミッキーパルス並ぶように内、ミッキー抜き花外から差がなく黄色い帽子レッドパーロ、内からゲンパキルシファー、その後ろからオーロイクラーハ、最後方からビヨンドザパザー、先頭からしんがりまではおよそ8馬身、全馬一段となって進んでいます。このレース個人的に注目している馬はブライアンフェンス。さあもう一度先頭から見てみましょう。先頭は現在ウィリアムバローズ。さあ配列変わらず3、4コーナー中間地点へ。先頭はまだウィリアムバローズ、その差半馬身。オメガミネス並ぶようにして2番手、ゲンパキルシファー早くも上がっていきます。そして間からサンライユーズ、オーリンラー差を詰めてきた。そして間からブラックアメット、バビット差を詰めてきた。各馬第4コーナーを回りました。オメガミネスわずかに先頭、後続も差を詰めてきている。レプキドナイル追走、サンライユーズ現在4番手、残り200、1頭抜け出した。2番手はブライアンセンス、オメガミネスわずかにリード。続いてその外にブライアンセンス、オメガミネス1着でゴールイン。勝ったのはオメガミネス、2着にはブライアンセンス、3着にはペプチドナイル。勝ちタイムは1分53秒4。勝ちましたのはオメガミネス。京都競馬場第1レースは東海ステークス、枠入りが完了してスタートしました。人気のオメガミネスまずまずのスタートを見せています。先行争い、さあ何がいきますか。中からペプキドナイル出てまいります。外から追走ウィリアムバローズ、一馬身差でバビット、外の方からブライアンフェンス、オメガミネスその内を通ります。内を下がらミッキー抜き花、黒いメンコはタイフェイドレコン、並ぶように内ビビビパルス、そして黒いメンコはキリンギ、ブラックラーメット、この位置から内側のこの位置にレッドパーロ、内に2番ビヨンドザパター、外から追走スマッシングパーツ、黒いメンコはゲンパキルシファー、内からサンライビュース、最後方からオーロイクラーハ、先頭からしんがりまでは10馬身圏内、全馬一段となって進んでいます。本日のドリームレース、私自身も非常に興奮しながら実況しております。さあもう一度先頭から見てみましょう。先頭は現在ウィリアムバローズ。さあ3コーナーを過ぎ、先頭が突き放しにかかります。先頭はウィリアムバローズ、後続との差はまだ2馬身、残り600のハロン棒を通過しました。これを追って2番手にレプキドナイル、そして間からブライアンフェンス、オーロイクラーハ差を詰めてきた。そして間からブラックラーメンとバビット差を詰めてきた。各馬第4コーナーを回って直線コースに向いてくる。オメガミネス、そこから届くのか。ミッキー抜き花追走、レプキドナイル現在4番手。さあ残り200、単独先頭外ミッキー抜き花、続いてブライアンセンス、ウィリアムバローズ先頭、ミッキー抜き花伸びてきた。今並んでゴールイン、際どい体勢になりました。勝ちタイムは1分53秒6、際どい勝負になりました。京都競馬場第1レースは東海ステークス、体制整いスタートしました。人気のオメガミネスまずまずのスタートを見せています。先行争い、さあ何がいきますか。ペプキドナイル先頭を伺います。ウィリアムバローズ、これを追走オメガミネス、いい感じで折り合っています。バビット外から追う形、内側のこの位置にタイフェイドレホン、その後方からキリンに続いています。これをぴったりとマークするように9番レッドパーロ、そして黒いメンコはサンライフルス、内側にミッキー抜き花並ぶ形、その外にミッキーパルス続いています。半端しいほど遅れて
グラフラーメン、内からスマッシングパーツ、競り合うようにして外、ブライアンフェンス、2馬身ほど離れて、ビヨンドザファザー、その後ろには、オーロイクラーパ、しんがりから、ネンパキルシファー、先頭からしんがりまでは、およそ20馬身、レースはかなり高長の展開となっています。このレース、個人的に注目している馬は、ペプキドナイル。さあ、3コーナーを過ぎ、先頭が突き放しにかかります。先頭は、ペプキドナイル、後続との差はまだ5馬身、少し離れて2番手に、バビット。レッドパード、早くも上がっていきます。そして間から、サンライフールズ。ブラックアーメット、差を詰めてきた。そして間から、ブライアンフェンス。ハイフェイメット、差を詰めてきた。さあ、ここから直線、オネガミネス。4番手まで上がってきた。バビット、現在4番手。ミッキー・ウキバ、追走。ハイフェイメット、現在5番手。オメガミネス、あっという間にかわして先頭。1頭抜け出した。2番手は、メリアム・バローズ。オメガミネス、先頭。続いて、その内から、メリアム・バローズ。オメガミネス、悠々とゴールイン。圧勝です。1着オメガギネス、その後マイセリドレコン、ウィリアムバローズ、この2頭の2着争い。勝ちタイムは1分52秒0。勝ちましたのはオメガギネス。京都競馬場第1レースは東海ステークス、枠入りが完了してスタートしました。人気のオメガミネス、まずまずのスタートを見せています。先行争い、さあ何がいきますか。ウィリアム・バローズ先頭を伺います。ネプキド・ナイル、スーッと後位に取り付いていきます。いい感じで折り合っています。バビッド、内からオメガミネス、内側のこの位置にサンライフールズ、内側にキリンビ、並ぶ形、外よりタイフェイドレコン、内の方ミッキーパルス、ミッキー抜き花、内を行きます。外の方からスマッシングパーツ、競り合うようにして外、レッドパード、その外にブライアンフェンス、続いています。競り合うようにして外、ブラックアーメット、その後方からビヨンドザパター、続いています。少し遅れてネンパキルシファー、そして進学にオーロイクラーが、先頭からしんがりまではおよそ15馬身。本日のドリームレース、私自身も非常に興奮しながら実況しております。さあもう一度先頭から見てみましょう。現在先頭はウィリアム・バローズ。さあ 3,4 コーナー中間、後続を引き離しにかかります。依然として先頭はウィリアム・バローズ、リードは5馬身、これを追って2番手にレプキド・ナイル、キリンギ、早くもここで動いた。そして間からハイフェイドレコン、ビッグ・ピパルス、差を詰めてきた。そして間からバビット、さあここから直線、残り400を切った。オメガミネス、そこから届くのか。レプキド・ナイル、現在2番手。バビット、追走。内からミッキー・ルキバナ、残り200。ウィリアム・バローズ先頭、2番手のレプキド・ナイル、厳しいか。オメガ・ギネス、いい足で上がってきた。単独先頭、外の方からオメガ・ギネス、オメガ・ギネス先頭でゴールイン。1着オメガ・ギネス、2着入線はブライアン・センス。勝ちタイムは1分52秒7。勝ちましたのはオメガ・ギネス。